ワンの家庭用語で練習してたんですよね。ワンの家庭用からツーに行くっていうすごい荒技というか。さて、タコスさんは、全を選択しました。まあいいんじゃない、かかってきな。よし、全力でいきます。ラウンド1、オッケー、開始。まあ全部デルさんが悪いんだけどね。はい、オッケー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 、はい、ごめんなさい。さあ、まず光の見かけが当たって、それをしっかり刺激すると、あー、しかし全員が箱を割れて、あー、エアダッチから投げて、箱を手を向かせる。あー、空から飛行機を潰して、あー、衝撃で切り返したが、タイミングは、ここで箱を砲、最強ブースタイム。おっと、なんとか当たった、今、答えが当たって、ここから今度は、ここから今度は、ここから、ああ、これ、空中にアホが当たって、タコの間に当たって、あー、IDが光が咲いている、光が止まらない。なぜか加工法を見てから当てる余裕でした。これで天側加工法を貯めて気を疑うが、加工法が取ったのは光、光が決まる。おっと、昇竜 ID 取ってたら飛び込むわ、光がすごい、しっかり ID に ID して飛び込むを入れて、アテミで1のアテ、中段アテミが機能して光の勝利です。さあ、意外な伏兵というか、相手まだどれも消えてません。はい、ああ、アテミ全一光、乾さんが大将を引きずり出しました。セレクトファイター、それでユエさん、ミト。さあ、ミト光はランクスレなんかでは光が完全に積んでると言われながら、何回かユエさんが勝つ姿を見てたりして、どうなるか分かんないかなみたいな。いやー、ミトが最初に昇竜からだったんで、波動から足が、人が名残を繰り返して、あっと、応援に投げられなかったが、それを幸いした、なんか補正気味みたいになってる。さあ、水戸がもう、さすがに最強キャラは黙っていられない、コンボ決めて、あと、攻撃重ねて、さーて、壁が、あっと、壁が失敗したか、いい感じ。光止まらない、光が止まらない、これだったんじゃないの。さあ、人がとはいえ最初に人が人が人が人人人体験で連続して気合いに乗って、あっ、応援で連続して波に残っていて、中段は見た、波に対して光のダウンが出て、人が強いからきっちりとラウンド取り返す。じゃあ最後どうなるか、エイチ状況は水の方が全然有利。まずまずとりあえず波動でインサーブを取って失敗、おい、1点読み、1点読み ID で、水は ID に結構構えたんですよ。
こっそりと光の影と向かう。まだ光死んでいない。おっとめっきりで当たった。これはわからないぞ。まだわからない。最後は中滅でなんとか生き延びた水戸が、しかしこの一瞬は大きい。